僕は小さい時に毎日アリを殺すのが面白くて、んで学校から帰るとすぐアリの巣の近くに行って、でアリを指先で持って潰して遊んだんだけど、アリを潰すのはなんか初めはまあ無意識のうちに潰してたんだけど、だんだんなんかいっぱい潰してるうちに、なんかこういっぱい潰すっていうことに、ね、快感を覚えて、ほんでまあなんもうどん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 潰していくうちに、そのアリの死んだのが道路にこうずっと広がってって、でそれを最後にキャラメルの箱に詰めて。
you